皆さんの前でもう一度踊る機会をいただけたこと、本当にありがとうございます。そしてセーリング神戸5周年、誠におめでとうございます。コロナ禍の中でなんとか祭りを、そして皆さんとのつながりをつなげていこうと生まれたこのお祭り、5年が経ち、見る人や踊る人変わったかもしれませんが、祭りを愛し踊りを愛する人が集まることは今も、そしてこれからも変わることはないと確信しています。今から踊る演舞、これからのセーリング神戸、そして皆さんの明日につながる1ページになれば幸いでございます。さあ皆さん、楽しんでいきましょう。カモンあっぱれ温度、どうぞよろしくお願いします。あ
ざいました。改めまして大賞を受賞されました家紋の皆様、